今日の天気は晴れ時々桜吹雪、春の陽気に包まれて今日も実況やっていきます。カムイリゾート達子です。はい、ということでね、前回はねマブッチを2時間かけてやっと捕まえて開いたここ105号室ニューゾーン AM8 時からですね開きましたね。なんで今日はここバチコリ攻めていきたいと思います。いやー、105号室といえば、音楽家のね、人が住んでる部屋ですね。はい。ここもう、AM8 時って朝ね、ここ以降の時間帯っていうのは、他の部屋でも見れていないところだから、ちょっとね、推測難しいね。誰が入ってとか、誰が出てとか、一切そういう情報はない状態でのスタートっていうことになりますね。そうね。今んとこ8時は誰もいないね、ここね。あ、戻ってきた、戻ってきた。この人結構朝方まで起きてたけど、もう8時には活動を開始してね。なんだろうね。コンビニでも行って朝飯でも買ってきたんですかね。なんだろうね。スピーカーの前に座って、弁当をパクパクしている。おー、隠れながら食ってんな。隠れながら食ってるぞ。あんまり、なんだ、壁の方に向かって、なんで壁の方に向かいながら食ってんの？こっち見ればいいじゃん。かソファーに座ればいいじゃん。なんでそんなとこ？わからんな。ようわからんな。そんな隅っこで食わんくてもね、良さそうなもんだけど。まあ食った後はちょっと、ソファーで一服ですかね。まあお腹もいっぱいになりましたし、二度寝でもしちゃおうかなーみたいな感じで、朝8時。あ、寝たね。寝たね。まさしく。まさしく二度寝って感じだね。で、この弁当の殻は、めちゃめちゃ匂うよ。ここに宇宙人が出てくる可能性、めちゃめちゃ匂うねー。まあ、この時間帯は出ないけど、ってとこかな。まあ、9時、10時、11時あたり、ここで何かしらのアクションが起こると、タツコ見ました。はい、タイムオーバー。ということで、今回ここはね、何もなかったですね。なんで、このまま105号室 AM9 時見ちゃおうか。はい、105号室 AM9 時に着陸しました。まあね、さっきと変わらない状態のまま、時間が引き継がれているというところですね。絶対この殻何かあるからね、これね。みんな見といてよ、しっかりね。まあ他でも怪しいところはないかな、今のところね。まあ寝てるローランドさんに、まあドリマートンが楽しい夢でも見ない言うて、出てくる。まあそれぐらいかな、あと考えられる可能性といえば。はい、カウントも1になりましたが、105号室 AM9 時へ、今のところ異常はナッシングですね。はい、まあそれはそれでいいんだけどね。できればね、ここで宇宙人1人捕まえてニューゾーン開いておきたいというのが僕の心情です。今までちょっと保留にしてる宇宙人たちね、もしかしたらこれまで見たところにいたのかもしれないけど、ちょっとあまり手がかりつかめてないんで、ここでしっかり捕まえて次のニューゾーンを開いておきたいのが今の気持ち。105号室 AM10 時、そろそろ何か動きがあってもいいと思うよ。カウント2、まずいな、何も起こんねえな。ただ刻々と時が過ぎていくだけだぞ。やばいやばいやばい、これやばいぞ。もうまた前のところ探し始める作業始まんの、ちょっとつらいよ、つらいよ。それは頼むから出てきて。なんかあるじゃん、ここに、ここになんかねえ、宇宙人出てくるスポットあるじゃん、ここに。おい、無情にもカウント1を告げる、マジかよ、出てきてくれ頼む。やばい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 、俺は捕まえたいんだ、レスキューしたいんだよ。
マジで？マジ？これマジ？おい、いる！ちょっと待って、ちょっと待って、誰、どこ、どこだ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 。ああ！取れなかった。今ちょっとテンパって取れなかったな。いやでもなんか物は動いてなかったと思うな。今物自体は動いてなかったから、このまま AM11 時の始めもずっといるんじゃないかなと思うんで、このまま突っ走ってみます。一回 OKOK 出てきた、よかった。これはマジで光明が差した。よしよしよし、 AM11 時もいるだろう。多分いるね、やっぱいるね。やっぱここら辺、やっぱこの辺は非常に怪しい。まあ、ちょっとこの辺幅広く取っておこうか。隅っこに映ってくれたらありがたいんで、まあ、こういうバラね、バラとかにも出てきてるかもしれないし。物は何も動いてないよな。なあ、ピアノとかね。まあ、あとこういうスピーカー、広く取っていこう。今あと何枚？ 3 枚、3枚か。うん、ちょっと動きが出てくるかもしんないから、3枚だけ残しておこう。うん。ちょっと3枚だけ残して、決定的瞬間が来るのを待つ。あー、ダメか。あ、消えちゃったなー。カウント2で消えちゃうんだねー。はいはいはい。OKOKOK。今の時間帯に何かいたのは確実だけど、物自体は動いてなかったから、バッチシーンなのかどうかはわかんないけど、まあ、とりあえずね、ニューフェイスでもいいんで、何か手がかりがあれば、また一つ進むことができるんでね。まあ、映ってることを祈りましょう。うん。今撮った7枚の中に映ってることを祈ろう。それだけだ。よし、マザー、撮ってきたぞ、7枚ポッチだけど。ちょっと見てくんなし。弁当の近くは映ってないけど、なんだ、この左側のなんか黒いやつは宇宙人じゃないよな。あ、違うか。違うな。おー、この人の周りにもいない。バラの近くもいない。あれ、ピアノのとこにもいないか。あれ？映ってない？じゃあどこにいんだ？こういう絵かな。こういう上のとことかもちょっとしっかり撮っていこうか。さっきの撮っていないあたりの画角をしっかりと撮っていこう。まあ、今回はもう10枚使い切っちゃおうか。余すとこなく撮っていっちゃおうか。なるほど。この人の頭のあたりも撮っていく。あ、あと絵か。絵も怪しいな、ちょっとな。うん。結構広く撮ったから映ってんじゃないか今回は。そんなに小さい、めちゃめちゃちっちゃい宇宙人じゃなければ絶対映ってると思うから、ちょっと期待はしてるけどね。うん。さあどうかね。ポスターとか映ってない。ピアノの右側も映ってない。楽器のとこも映ってない。スピーカーも映ってない。あれ？マジ？あ、いる！なんだこいつ。あ、でも弁当のとこ行ってんな。やっぱ弁当のところに行ったのか。移動してるんだろうな、多分。これ8枚目の写真だから、結構カウント3入るギリギリのあたりで撮った写真で、ここにいるってことか。その前なんかいろいろ移動してんだろうな。ようわからんけど。いやー、バッチシーンではないか。まあ、しゃあないね。見よう。な、あいつは何やつなのかをまず見よう。きよし。はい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 。お腹が空いたんだな。と、ご飯なんだな。ね。はいはい。なんだっけ、この人。山口きよしだっけ。ねえ、あの、裸の大将でしょ。いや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 、お腹が空いたんだなと、ご飯なんだなね。まあ、ご飯はなかったから、出てこないのかな。でも、お腹が空いたんだな、もしかしたら取れるかもしんないよな。どうしようかな。もう一回行くか、AM11 時。ちょっと動き知りたいんだよな。どういう風に動いてるか。
どういうふうに取っていけばこいつの動きが分かるんだ。まあ、言うて多分こう入り口とこの弁当箱の間のどっかにいる気がするんだよね、常に。違うかな、この辺にいるんじゃないの、ずっとこの辺りに。どうやって取っていけばこう動きを補足できるんだ、それがちょっと俺わかんないな。ちょっと俺の頭脳じゃ、なんだろう、効率よくやつの動きを補足する取り方がわからない。あー、え、これどこ、あーつって、まあでも入り口あたりか。なるほどね。リュック背負って、こうステッキっていうかね、杖みたいなの持って、もう完全に坊主頭が見えてるもんね。野に咲く花のようにが聞こえてきそうだもんね、完全に。あ、でこれはまだちょっと左側にいるな。弁当の方に行くのは結構後なんか。おー、あーで帰ってく、あー帰ってく感じはあるね。あー帰っていってんだ。だからまあやっぱ入り口から出てきて弁当箱の方行って、体ないっつって出てったんだね。でその後はきっとご飯のあるところに探しに行って、ご飯なんだなーが取れるっていう寸法だね。だからまあお腹が空いたなーが取れるんじゃないのか、この部屋で。いや俺この弁当箱のとこでバッチシン1個取れると思っちゃってるからな、思うんだけどな、取れねえかなーバッチシン。ちょっとずつタイミングずらしながら、オッケーオッケーオッケー、歩いていってる、オッケーオッケー、あ、よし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 、取れてた。諦めないでここでやっといてよかったよ、よかったよかった。ご飯なんだなが取れたよ、よかったよ、助かった。残り1バッチシーン引き続き調査せよ。よし、裸の大将、貴様、今回バッチシーンもう一個取りたいところなんだけどね、きっと違う部屋なんだろ、もう一つのバッチシーンはよ。ということでお前は一旦諦めて105号室の AM12 時、うん、見ていくしかないな、ここは。ここだ、AM12 じゃない PM0 時ね、はいはい。ここでなぁ、一人捕まえたいなぁ、でもなぁ、ダメだろうなぁ。どうせそんなすぐ捕まえられる宇宙人出てこねえだろうなぁ。参ったなぁ、ここで何も成果得られなかったらまた行き詰まっちゃうからなぁ。辛いんだよなぁ。それだけは避けたいのが、タツコ。おっと出てきた、誰、どこ、入り口、とりあえず入り口、入り口から来たというふうな仮定するよ、俺は。とりあえず入り口から来たという仮定するよ。どこ、寝てる人にちょっかいかけるパターンかな、ちゃうかな。しばらくいるね、しばらくいらっしゃるね。弁当箱か、怪しいのは。ピアノか、どこだ。キヨシではないよな、多分、わからんけど。キヨシがまた戻ってきてるだけっていう可能性も全然あるけど。まあ、やっぱ、あとこの絵、ちょっとこの、なんだ、このポスターとかちょっと撮っとく。あ、でもあと残り2枚か。まあ、1枚残して最後まで様子を見よう。何か物が動けば、そこが決定的ポイント。残り1ショットで収めるぞ。どこだ？どこだ？怪しいとこどこだ？こう、しっかり全体を見るようにして見ていこう。うん。こう一点だけに集中してたら、すごい見逃すから、このゲーム。木を見て森を見ずじゃないけど、こうしっかり全体、お、なんだ、今動いた気がした？え、動いた？動いてないか、気のせいか。うん、こうしっかり全体を見ていくような形で見ないと、このゲーム、決定的瞬間を見逃すよ。でも、何も起こらないのかな？最後まで何も起こらないのかな？ん？え？なんか動いてる？何も動いてないように見えたけど、俺には。
なんだ？まあ入り口は押さえたんで、入り口から入ってきくる普通の物理的な宇宙人であることを祈る。いや入り口から入ってきてねーな、これな、うん、非物理的宇宙人だなこれな。うわどこだ、おいおい、おいたいたいた、ピアノだ、ピアノのとこにいる人だ。え、何これ、どういう状態こいつ、何これ、何してんの、どこ、何これ、どうなってんの、ミノムシ、ミノムシが帽子かぶってるみたいな感じ、全然わかんないけどピアノだった。よし、うわレスキューまだが溜まってきたよ、レオーンだ。渋いピアノと陽気なピアノね。あー、いやー音は鳴ってなかった気がするから、また別の時間帯かなこれな。音鳴ってなかったよな、木を見て森を見ずとかアホみたいなこと言ってたからね、森の音聞いてなかったわ俺、全然自分喋るのに夢中でさ、全然森の音を聞いてなかったわ。そっちのパターンもあるからねこのゲームね。あーそっか、一応ちょっともう一回だけ見てくるわ。はい、105号室で PM0 時、ちょっと黙るね、音が鳴ってないかどうか聞くから黙るね。はい、出てきました。多分ずっとここにいるんだろうなやつは。音を聞け、音を、耳を澄ませ。すごいかすかな音色かもしれないから。鳴ってねえよな、今んとこ何も鳴ってねえよな。実はなんか鳴らしてる？これすごいさ、人間が聞こえない音域で音楽鳴らしてるとかないよな、そういうずるいことはないよな、さすがに。レオン？レオン？なあ、さすがにそういうことないよな。モスキート音とかで鳴らしてるとかないよな。もう俺もおっさんだから聞こえなくなってきてるぜ、そういう音は。なあ、やめてくれよ、そういうことだけは。いやー、どうかなぁ。黙るとか言って結構喋っちゃってたけどさ。どうかなぁ。ちょっとこれでバッチシーンとかだったらマジでもうこのゲーム、本当に全てを疑う。全ての状況を疑う。もう これでバッチシーン取れてたらね、うん。だって音鳴ってないのに、ずるいもん。さすがにね。さすがにね。さすがにね。うん。さすがにね。あ、さすがにね。あ、いいんだよね。無音っていうことでよかったんだよね。今のこの時間のレオンは無音っていうことでよかったんだよね。うん、じゃあいいよ。じゃあいい。じゃあ許す。OK。ということで、これはまた始まりましたね。またこれちょっと操作難航タイム始まっちゃったんで、どうしたもんかな。これどうしたもんか。操作難航タイム始まっちゃったよ。どうしよう。誰いけるこれ。ああ、これそういうことか。こう近づいた時に、その近くの人の声が聞こえるようになってんだ、音も。やべえ、その仕様に全く気づいてなかった、俺。すいません。わかんね。皆さん、昨日の苦悩から一夜明け、考えに考えまくった結果ですね、結局わからないと。どこに宇宙人がいるのか、どこにバッチシーンがあるのか、結局わからなかったので、もうこれはしょうがないということでね、人生に3度しか使えないと言われているウダチャンズヒント使ってしまいました。すいません。うん、でね、ウダチャンズヒント使ったところですね、どうやらね、やはりここ廊下ですね、廊下の探索が甘いですよというヒントをいただきました。ありがたいヒント。しかもね、
AM1 時、ここらしいのよ。いや、いろいろ見た気したけどね、ダメだったね。ちょっともう一回見ていくわ。だからこっからちょっとしっかりね、まあ、廊下大きく分けて、まあ、6分割、屋上右左、2階右左、1階右左っていう風にあるので、まあ、1階の右のところからもう順々に見ていきます。で、コスモセンサーがつかないかどうかしっかり見ていきたいと思いますね。で、しかもね、うだちゃんズヒントによるとね、どうやらね、新しいニューフェイスの宇宙人ちゃんらしいのよ。だから今まで出てきてる宇宙人でバッチシーンを取り逃してるとかですらないっていうね。これはちょっとね、レスキュー隊員としてはね、非常にあるまじき失態ですね。出てこないなー、全然出てこないなー。上かな、屋上なんかな。まあこれ2階もある程度見えてるから、次は屋上行っちゃおうか。屋上で見ていくっていうことにしようか、次はね。ああ、ないね。出てこないね。じゃあ、屋上なんかな。屋上、あ、確かにな。屋上ずっといたことないかもしんないな。確かに、そう言われてみれば。だから、ここでなんか出てくる。どうしよう。ここの、もうここの画角に行ってみようか。この辺出てくるのかな。確かにこの鳥とかね、すげえ怪しいと思って、俺も。でも何もないんだよね。この後なんかあんのか。あ、猫が鳴いた。お、出てきてる。どこ。あ、猫が追ってる。猫が目線で追ってる、何かを。あらららららら。あららら、もう全然見逃してるわ、こんなシーン。絶対これじゃんか。で、猫は下行くでしょ、この後。行こう、にゃー言うて。うわ、全然見逃してた。あれ？俺、ここ見てなかったんだね。マジか、ちょっと撮れてるかな。ちょっと、行こうか、UFO。うわ、これはマジで大失態だ。情けねえ、ほんとに。うわ、これはマジで情けねえわ。こんな分かりやすいやつ見逃してるかね。あ、映ってないね。全然映ってないじゃん。全然映ってないし、これは大魔王だね。あ、大魔王の墜落機ってずっとあんのか。あ、ってことはコスモセンサー全く関係ないんだね。バカすぎるじゃん、俺。屋上にずっとあんだね、大魔王の墜落機ね。あ、もうそれもバカすぎるし、もうなんか今のでもしっかり取れてないっていうのもバカすぎるし、なんかもうダメだ。あー、ダメだなー、俺。ちょっと。はぁ。はい。廊下 AM1 時へ来ました。まあ次こそはね、しっかり取っていきたいと思いますわ。あー、マジかー。ちょっとなー、この失態はかなりもう、俺としては非常に、情けないというか、テンション下がるというかね、うん。今後のもっと難しい宇宙人たちが出てくるのに、こんなんで、足止め食らってて大丈夫か俺っていう、すげえ、あ、来た来た来た。すぐ、なんか出たり消えたりするのかな。鳥と同じコードっていう考えでいいのかな。ちょっとわかんないな、その辺も。わかんないけど、見ていくしかない。はい、マザー、すいません。遅くなりました。取ってきました。わー、映ってるっぽいけど。わー、ちょっと遅れてんじゃん。もっと先行ってるじゃん、宇宙人は。もう何やってんのよ、俺、ほんとにもう。クソだな、俺は。はい、マザー、すいません、ほんとに。3度目の正直で、取ってきました。うわ、大魔王の影にがっつり隠れてんの、うざ。よし、取れてた。よかったー。タイディリアム。
タイディリアムのバッチシーンだ。エンジン全開ぶっちぎってたんだ。あ、じゃあ結構速いんだね、スピードもね。よしよしよし。しかも1バッチシーンで OK か。うわー、こんなちょっとイージー問題だったけどな。これを見逃してたんだな、俺な。こんなんに人生3回しか使えねえ、うだちゃんズチャンス使っちゃったよ、マジで。うわ、どうしよう。この後やっていけんのか、俺、本当に。不安だぞ。ほっそ。タイディアリウム、ほっそ。地球の空は空気が多くてトルク上がらねえ。かっこいいよ、もうな。飛行機なんだな、こいつな。魚っぽいって聞いてたけど、確かに見た目はなんかね、なんだ、コイキングっぽい色してね、コイっぽいよね。これは飛行機なんだ。鳥とかいう動物にも勝てなかったぜ。ああ、鳥と競争してたんだね、あそこの前言ってたね。いや、あれ、な、見逃してるという、すげえな、俺も。アホだな。ちょっと、よし。これで202号室の隙間の時間が空いたってことね。今まで行けなかった隙間の時間。ここ絶対いるから、絶対バチシーンあると思うから。はい、ということでね、今回は、まあ、昨日の収録分と含めて、キヨシとレオーンというね、ニューフェイス2人見つけて、で、まあちょっとウダからヒントもらいつつも、タイディリアムをレスキューすることができましたということでね、まあなんとかなんとか着実に一歩ずつ進んでいるというところですね。はい、まあ、今回はちょっと自分の不甲斐なさを痛感する実況となってしまいね、非常に自己肯定感が下がった回ではあったんですけれども、うん、ここはちょっと一回しっかり睡眠とって切り替えて、うん、次回からまたやっていきたいと思いますんで、どうかこれからもご愛顧よろしくお願いいたします。はい、では皆さん、おやすみなさい。バイビーエビフライ。